リリチオさん、ラドン、なんかお前服装変わってんな。てかお前これほんわかじゃないの？お前さっきから天才軍のイメージってどんな感じですか？え、弱小、雑魚。ラドンとユウでしょ。ユウはさ、前回の動画で無能力になっちゃったからさ、ラドンもラドンで今ヒエヒエだっけ。確かゴムゴム食ったけどゴムゴム捨ててヒエヒエでしょ。え、あれもうちょっと良くても、いや良くねえだろ。お前何かしたのか、お前功績残したのか。お前天才軍の人があまりにもいないので再度募集来るの本当に。ねえ、来るの？だって今まで来ないじゃん、同じ手法を使って。無理だろ絶対。その前に何、天才軍ナンバーワンの強さをここで、知らしめようと思います。だってそう、そうだよ。しかもそうだよ確かに1位か2位のどっちかなよ。確かにその通りなよ。どうやれば強さが分かるか分かりますよね。どうやれば強さ分かる？ PVP とかですか？ PVP やりましょう。全員対自分一人。あー分かった。じゃあ動画班全員、あのラドン本若でしょ。じゃあ動画班とかあの全員あの本若でいい？みんな本若で、じゃああの1000レベとかのアカウントしよう。 OK。 余裕は？それでも余裕なの？お前ガチ？本気で言ってる？天才軍ナンバーワンの強さを見て人を招こうと思う。あーなるほど。うわこいつ強い。え？ええんかって。天月、天月お前本気でいかんとこれ勝てないかもしんないぞ。心、体、草、岩、火、魂とか出てるぞこれ。2400レベルのナオくんを呼ぼう。ナオくん、ナオくんおいで。じゃあお前最近調子乗ってるよなーって。いやでも天月お前もしかしたらお前でも勝てないかもしんないよこれは。いいかラドン、こっちには2400レベルのナオくんがいるんだ。お前らになんか負けるわけがないだろう。ふざけるんじゃないよ。コロシアム行くからって。オッケー、全員コロシアム集合で。俺はもう戦えなくなってしまった。なんか眼内だね。なんか悪魔の実の能力を奪われてさ、副隊長ほら完全に燃え尽きてしまってるよ。ほらみんな一体誰がそんなことを。まあ君たちだよ。あなたたちのネタでそうなったんだからね。能力者狩りにあった。巷で話題のね、能力者狩りね。最近あの能力者狩りってのがこのブロフル海賊団のこのワールドで流行ってるらしい。簡単に言うと PVP を挑んで負けた人間の能力を買っていくっていう能力者狩りってやつが今出てるらしいよ。だから俺たちも気をつけないといけない。動画班のうちの誰かが裏切ってるってことだね。オールフォーワン。そうだね。いいかみんな、周りを信じるなよ。裏切り者がいるぞ。過去の動画とかにもしかしたら映り込んでるかもしんない。特にほらユウがほら能力奪われてるじゃん。誰かしらがそれを仕組んでるんだよ。ユウの悪魔の実の能力がなくなるっていうのを仕向けてる人間がこの中にいる。誰かが必ず裏切ってるぞ。特徴は確か帽子をつけていた。なるほど、ユウの記憶のある限りでは帽子をつけてるやつらしい。噂では緑のパーカーをつけているらしい。へえ、なるほど。だからお前ら緑のパーカーを見たら気をつけろよ。能力者狩りに遭うかもしんないぞ。さあそういう話もあるんですけれども、行きましょう。さあそういう感じでラドンさん完全に戦闘態勢整ってるみたいですよ。もう明らかにこいつ強くなってんじゃん。かっこいいね。しかもね、めちゃめちゃかっこよくない？いいか天月、本気でいけ。手抜くな。ラドンを倒すためにガチでいけ。やっとついた。来ました皆さん。あまりにも強すぎるということで今回あの海外から一人呼んでいます。あのアメリカナンバーワンヒーロー呼んでます。ナオ来てしまったのか。アメリカナンバーワンヒーロー、ナオナオ海賊団船長ナオ。見てこのめちゃめちゃ自己主張の激しい船は。なんだこれ。はーい、来たー。ラドンを倒すための資格が来たね。来た。しかもあの上の名前天月アンチってなんだお前。なんだお前天月アンチって。あーほら、ナオくんはもうね、レインボー、光り輝いてるよ。誰よりも強い。なんかゲーミング PC みたいな光り方だね。俺と天月で動けなくすれば勝てる。あ、皆さん、あの、これ翻訳機使ってます。あの、ちょうどあの、便利で、あの、耳にね、あの、翻訳機つければ、あの、英語でも、あの、日本語に聞こえるってやつ使ってるんで、そういう方、そうですね。あの、なので、ナオさんは普通に日本語使ってます。動けなくしたのを、俺が吹き飛ばして自由にする。あ、来ました。ほら、グラグラの身だからね。そして、はい。勝ったら人来てくれるよね。天才軍に入ってくれるって。あ、逆にラドン誰が欲しいの？逆に指名しといたらいいんじゃない？全員。ふざけんなお前。え？全員入ったらダメだろお前。行きます。位置について、よーい。スタートー！本気で潰し合え！え？ちょっと待って。頑張れ頑張れお前たち！負けるな！いけいけ、ラドンを止めろ、ラドンを止めろ。天月とナオくんしか残ってなくない？ちょっと待って。え、みんな死んでるくない？
待って、レベルが違すぎて何が起こってるのか分かんない。ほら、ナオくんまだ残ってる。ほら、あれ、みんなは？まさかのこれ、ナオくん VS ラドンの一騎打ちになっちゃってる。ほら、みんないなくなっちゃった。やっぱりほら、アメリカナンバーワンヒーローのお出ましか。頑張れ。え、ラドンの勝利。しかもこれ体力全然減ってなくない？これが天才軍ナンバーワン、俺の実力だ。誰か人来てくれないかな、お願い。ちょ、お前ら止めろ。ほら、めちゃめちゃお願いしてるぞ。惚れたって。えでもコマンダー、ほら、あの海軍でさ、なんだそれって。え、海軍忘れちゃった？あ、海軍のこと忘れちゃってる。現状海軍でネタすることがないんだったら別にいいんじゃない、こっち来て。あとグラグラでしょ。なんでグラグラが海軍いんのかってなるから、まあ天才軍に入ってもいいんじゃない。はい、じゃあコマンダー、はい、まず、はい、加入と。ノットと天月あたりはどうする？二人まだ返事聞けてないけど。二人も入る？天才軍。生理的に無理。それは普通にいじめないよ、お前。それはブロフルの垣根を超えてるんよ、お前。あ、でも、ラドン、よかったね。でも結果的に、あの、コマンダーが入ったから、海軍から一人減らすのはでかいぞ。海軍強すぎるから、普通に。リリー、ミッドタウンに来てくれ、だって。ミッドタウンってあれだよね。あの、リトルのパチンコのとこだよね。よーし、動画班、一応全員行こう、ミッドタウンへ。来ました、クルオハさん。あーあーって。クルオハが呼ぶって珍しいね。お前らは悪魔の実を何を使っているんだ。俺はほら、この鳥鳥の実だね。で、ポテイトがドワドワ、そう、ドワドワ使ってて、コマンダーグラグラと。はい。死んでんじゃねえか、お前。僕、うん。このキロってやつなんすよ。そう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 。そうそう、これね、これね、キロキロの実ね。メレー1、防御1、全部1でブロフルだけに全振りしてるってことか。こんなに振って、うん。一番強いやつ。800。ダメージってこと？攻撃と防御1でしょ？ほら、一発殴っただけでこれだよ。しかもキロキロ。マジ終わりもん。そうだよね。あまりにも弱すぎるよね。でも、あのね、黒羽のステータスの振り方もおかしいと思うよ。ロギアとかだったらいいかもしんないけどさ、ロギアじゃねえじゃん。もう、悪魔の実全部弱いんじゃねってことになったので、はいはいはい。剣が欲しい。悪魔の実をやめるってことか。そのいちいちガチャを引いて、ね、ロギアが当たるか当たらんかの運ガチャするぐらいだったら、剣かなんかを使った方がいいってことか。なんかないかなーって。なるほどね。兄ちゃん、うちのホットドッグ紹介ならいい刀鍛冶を紹介できるぜって。またホットドッグ紹介？うん？って。いるわ。いるよ、こんな都合よく。またこれ犠牲者出んぞ、これ。紹介料を少しばかりいただくんだがいいかな。あ、お金がかかるらしいよ、くるくるピッピー。まあもちろん、まあそうだよね。お金がないと買えないのは当たり前ですもんね。何円でも出します。そういうこと言うな、絶対。値段は1000万ベリーだ。1000万？ 1000 万の剣なんて俺、ブロフルで見たことないぞ。出せるよな。今でも40万ベリーしか持っていません。は？払えないのか？ってほら。追い込まれるやつだ。仕方ねえから貸してやれよ、うちが。って。あ、やったじゃん、クローハー。お金を貸してくれるっぽいよ。ありがとうございます。何があっても返しますと。借金するから、そう、利子とかもついてくると思うけど、借金するらしいよ。とりあえず紹介してあげよう、だって。お、剣紹介してくれるんだ。はいって。あ、ついたついたみんな。はい。ここあれだね、ほら、海軍の基地じゃん。ちょうどほら、クローハーさんとかがいるところだよ。ここ？あれ、ここってあれじゃないの？マントが売ってるとこじゃない？これ前回あの、リリチョが買ったさ、あの、マントじゃないの？剣とか売ってたっけ？あ、え？誰だ君はって。ほら、ホットドッグ紹介のリーダーだ。ほら、トップがいる、トップが。刀持ってるね。なんか弱っちい刀やな、なんかな。天月さんの紹介を受けたものですって。刀が欲しいと言ってたやつかって。ああ、ほら。ちゃんと一応話は通ってんだね。あの、でんでん虫かなんか話したんかな、でんでん虫で。はい。あなたが伝説の、伝説なの？これが？これが？刀鍛冶さんですか？うん、これ刀鍛冶だったの？こいつ。初めて知ったんだけど。一応な。あ、そうなんだ。一応そうらしいです。確かに、あの、しかもさ、こう、麦わら帽子なのにね、ゴムゴムも使わん。悪魔の実すら使わない。刀って何や。この刀をお前に預けよう。俺の大切な刀だ。だって。すごい。これをくれるんだ。言うと、この刀の名前は？サーベル。うん、なんか微妙すぎるな、名前がよ。これ、量産品じゃねって。なんてこと言ってんだ、お前、ほら。刀鍛冶のユートさんが作ってんだぞ、お前。グリフォン？グリフォンとかふざけたこと言ってんじゃねえ。ちげえよ、グリフォンじゃねえよ、お前。刀鍛冶のユートさんがサーベルっつってんだから、サーベルなんだよ、お前。ふざけたこと言ってんじゃねえぞ、視聴者も。まあ、プレミア公開でまあグリフォンやって言ってるやつふざけんじゃない。ホットドッグユートがサーベルっつったらサーベルなんだ。何言ってるんだ、そうだ。
失礼だぞお前、刀鍛冶の伝説の刀鍛冶に謝る全員。試し切りでもすっか。そうだね、ちょっと切ってみよう。おお、すごっ。まあまあまあ弱いからね、あの刀とかは防御力ゼロだからあれだけど、すごい、あの竜を一発で半分にしてるぞ。こうしてクルオ派の刀道が始まるのであった。フィーン、フィニッシュ。はい、クルオ派刀特化型で頑張っていく。あとホットドッグ紹介に着金をしているので返さないといけないわけですね。はい、ということなんでね、皆さん、あのクルオハさんがねそういうことやるということなんで、あの僕も悪魔の実買いたいかなと思います。はい、あとユウさん、ユウも悪魔の実、ほらロキア消えてるし、悪魔の実を食べたい人間が何人かいるらしいので、ちょっと一旦皆さんジャングル行きましょうか。でそっからあとは、まあ、あの火山のところでひたすらレベル上げと、で次回の撮影ではもうその次の島に行けるぐらいまでは強化していきたいよねって話ですね。はい、さあ皆さん着きました。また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 ここと、あ、動画待って、タイムタイムタイム、あれバギーのとこ行ってさ、ここ200レベルになったらこのシャンクスが解放されるらしいのだけど、俺開けてないのね。ここ先にやらない？悪魔の実開ける前にこちらのレリックを持つことによって解放されると。で、え、これシャンクス？サーバーエキスパート。あ、確かに200レベル、見た目確かにシャンクスだね。ヒゲが生えたシャンクスみたいな感じだと、腕ごついな。ほら、よいしょよいしょ。さあ皆さん、鳥とももうお別れですよ。もう少しで買えますからね、悪魔の実。よいしょ、ほら、オッケー。ボスを倒したことによって5000円の賞金を獲得。あとアイテムドロップ、サーベルだって。え、サーベルってさ、あれじゃない、これクルオハが持ってるやつじゃん。これ俺サーベル手に入ったけど、なんでお前のところでサーベルがあんの？あのね、剣が手に入るんだけど、それプラスアルファで空島に行くと何かあるらしいので、悪魔の実を買った後空島行きましょう。はい、じゃあ動画班いいか、俺買っちゃって。なんか落ちてるよこれ。うん、なんでキロが落ちてんだよ。はい、まずブロックスフルーツディーラーで、はい、ランダムフルーツ7万円するんですね。購入。春のフルーツ。春って何？ってことは、まあ、キロはなしとして、次は多分トゲトゲオア、バネバネ。バネは最強？あのミルダム視聴者、あのバネはどうなの？バネ。三大弱い見て書かれてるぞ。おい、こら、おい、ほら、お前ら何言ってんの？お前、こら、おい。ナオ君のやつ何？え、なんでゴムゴムの実だけこんな動いてんの？ゴムゴム良くない？みんな。視聴者のみんなもさ、ルフィの能力見たがってるじゃん。違法薬物はメラ、うん、違法薬物メラメラです。うん、それは違法薬物、メラメラ捨ててこいます。ラバーフルーツということで、僕の次の悪魔の実決まりました。食べます。じゃあ食べます。きたー、リリチオラドンが、え、あれ、やめらんねーって。ほら、もういいか、動画全員見とけな。メラメラの実を使い出すとほらこんな風になっちゃうから、もうやめられなくなるんだよ。一回使うとやめられなくなるからね。一回ほら、ラドン君これ、はい、ラドン君これ食べなさい。これはい、スパイクフルーツ、一旦これ食べよ。これで一回落ち着かせよう。はい、食べて、急いで食べて、食べないと危ない。これ以上メラメラ使うの、そうそう、これ食べよう。オッケー、これ大丈夫だね。オッケー、とりあえず天才軍のリーダーが一回これ食いました。はあ、落ち着けた。やめろ、ほら持ってくんな、これ持ってバカかや何回食うんだ、やめろお前、バカか、ふざけんなお前、これがやめられねえんだよなって、バカがお前、ふざけんな。ほら落ち着かせろ、ちょっとほらラドンを落ち着かせろ、ちょっとほらやめられなくなってるって。ほらメラメラ中毒になってる。サンゴくんが持ってる、ほらサンゴくんのやつ、はいはいはい、やばい、ラドンは食べなさい、急いで食べて、危ない、中毒になってる、ちょっと、よし、落ち着いた、落ち着いた、大丈夫、落ち着いた、ふう、オッケー、なんとか落ち着いたね。もうさすがにないね、大丈夫だね。そう、ウオウオ食ったから大丈夫。偽物のウオウオの実食った。最後に、あれです、空島行かない？シャンクスを倒したことによって、空島に何か追加されてるみたいなので、それちょっと動画班に案内してもらいましょう。はい、皆さん、空島に着いたんですけど、あれ、どこに行けばいいの？空島に着いたら。エネルとかがいるところ、ここにあんの？確かにさ、動画班、俺、こっち行ってねえわ、一回も。エネルは行ったけど、こっちの方は一度も入ったことないですね。行こっか。待って、これさ、ウソップちゃう？ロード・オブ・ディストラクション。
点点点話す破壊の王、私は数えきれないほどの戦艦を沈めてきた破壊の王として人々が私を恐れている、やあやあしか、なんか途中で終わっちゃった、長すぎて英語で読めんのよこれ。75万円でとにかく学ぶことができるというわけですね。見聞色ね、あのね皆さん、あのワンピース知らない方向けに言うと、覇気っていっぱい種類があんの。ほらこれが皆さん武装色っつって、体がほら強くなります。これあとは覇王色、チャンクスとかが使うやつですね。あのウォーンって全体になんかこう覇気を出してみんな気絶するみたいな感じってのもありますよね。でもう一つ見聞色っていうやつがあります。で見聞色っていうのは簡単に言うと、鍛えると未来が見えるようになると、敵の攻撃がどこから飛んでくるか分かるようになるわけですね。気配を感じたりとかもできると、これからレベル上げをすることによって手に入ると思うんで、見聞色は絶対持ってた方がいいでしょう。プロフル海賊団かなり強化されてきました。これからだから次の動画ではもうあれだね、さらにレベルを上げといて火山島から抜け出せるように次の島に行けるようにやっていこうかなと思いますので、よかったら皆さん最後までね応援していただけると嬉しいです。はい、そんな感じで今日の動画は終わりです。お疲れ様でした。